はい、どうも、サイテマンです。ゼルダの伝説やっていきたいと思います。前回ですね、雷の神獣、バ・ナボリスへ向かうというところからです。もう盗賊団になんか兜を盗まれたみたいなことになってるんですけども、それ、多分ね、ここにいるんじゃないかなって思うんですよ、バ・ナボリスに。おそらくなんですけども、道中にいなければまた戻ってこないといけないんですけど、はい。ナボリスの近くまで来たんですけども、先ほど一度殺されまして、やり直しをしようというところです。道中何もなかったので、カットしました。先ほどこの上で殺された相手なんですけれども、弓をね、打ち込んできたやばいやつがこの上におります。バッテン印がマップのところにあるのが見えるでしょうか。こいつらじゃないです。こいつらにやられたんじゃないんですよ。この上にいるんですよ、やばいやつが。なんかね、ピエロみたいなやつがいるんですよ。来ますよ、来ますよ。おら、来た。これやばい。こいつの弓矢がやばい。オッケーオッケーオッケー。撃ってくる、撃ってくる。うわ。見ましたか、今のこの攻撃力。やばすぎるな。ちょっと待て。1個食って、2個食って。もうこいつら関わりません。あぶねえ。危ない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 。ムシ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 。あんな消えるやつ相手してられませんよ。危ないね。ちょっと待て、何匹いんのよ。やっべ。ちょっとやばいやばいやばい。オッケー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 。たどり着きました。ここがナボリスなのか、はたまた。ん？待って。松明？松明？弓矢か。二連球でいいのかな？二連弓。イーガ団の中でも、弓術が得意と構成員が使う弓。狙った敵を確実に仕留めるために一度に二本の矢を打てるような工夫がされている。ほう。待て、使うに決まってんでしょうよ。当然使いますよ。いらないのはね、この辺か。ボコ弓いらないわ。捨てて、二連弓ね。二連弓手に入れて。これは、どうしたもんか。どこから行く？とりあえず一個ずつドア調べていきますか。は？敵出た？またお前らか。ちょっと待て、またお前らかよ。そう、普通に来たな。こいつ強いんだよな。一回ゲームオーバーなってんだよな。待て待て待て、何匹いる何匹いる。で、食って食って、オッケーオッケー。強え、こいつ。何が強いって、消える上に攻撃力の高さ。消えた。ここは何もない。爆弾とかかな。爆弾とかでいけるとか。待って、こっちだけいけるのか。こっちだけドアが若干違うんですね。お、なんか武器ある。なんだこれ。首狩り刀。ほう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 。イーガ団が使うってことは、あいつらイーガ団か。いらないのは、壊れかけ、兵士の槍がいらないですね。壊れかけてる武器いらないかな。すぐぶち壊れる武器いらないですかね。捨てましょうか。後でなんか修理できるみたいな、になる可能性はあるんですけど、まあ、また入手すればいいでしょう、その時は。松明があるんですけど、どこかに火をつけろということなんでしょうか。松明があって火があると。じゃあどっかに火をつけろってことでしょう。こんなにいっぱい松明手に入るってことは、間違いなくそうなんでしょうが、ちょっととりあえず一個ずつ、松明とりあえず装備して、ですね。これをだ。どこの、全部火ついてるんだよな、しかし。
個だけ火が消えている。あ、これ燃やすんじゃないですか。あ、やはりそうですね。布なんで、まあ燃やせますよね。お、宝箱。何？おー、紫ルピー。まあまあでかいよ。まあまあでかいよ。これは？ハイラルだけか。あ、まあ、こういうのが手に入るか。先に進みます。ここってナホリスじゃないよね、どう考えても。イーガダンのアジトですよね。イーガダンのアジトですね、やはり。お、捕まってる人いるよ。大丈夫か？バナナ？バナナ？剣バナナ。ははは。まあ、一応持っていきましょうか。大丈夫か？あなたはこんなところで何してるの？ここは雷鳴の兜を奪った賊のアジトよ。奴らに見つかったら仲間を呼ばれて一巻の終わりよ。せめて奴らの気を引く何かがあればいいんだけど。あいつら警備しているかバナナ食べてるかぐらいで他に全然隙を見せないのよね。とにかくここは危険な場所よと。皆さん、今の中にヒントが一つありましたね。バナナです。そう。いいんです。バナナです。バナナを使って、奴らを、まず敵がどこにいるか、それを追いる。バナナで気を引こうと思います。警備しているので、一人か。警備兵は一人か。だとしたら問題ないぜ。これ右に曲がるんで、問題ないな。ここ行きます。行き止まりか。ここ行き止まりか。まずまず、オッケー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 。ここはまあまあ、序の口といったところですね。いるな。ゼルダの伝説ってこういう要素あるんですよ。ちょいちょいあるんですよ。あいつに間違いなく見つかる。なのでバナナだ。手に持つ。手に持って、あ、そうか、置くことができるのか。遠くに置く。どういうことだ。遠くに置く。 A で置いているんだよな。完全にいるんだよな。こういうことができるわけですね。どうだ？あれ？気づいてない？もしかして気づいてない？じゃあ、奴のところにバナナを放り投げるか。奴のところにバナナを放り投げるか。いきます。ほいと。ざまあ見ろ。単純なやつめ。で、宝箱をまずは入手します。俺はメタルギアソリッドをすごく好きでやっていたんですよ。お。なるほどね。バナナにそう在庫がないんで、あと一つで決めないといけないですね。え？ここで持つことができない。OK ですね。この辺か。よ。行ったでしょ。待て。ふん。あ、こういう方法もあるんですね。あ、この間に行けば問題ないですね。ついでにバナナ回収していきます。OK ですね。いる？警備兵いる？いますね。警備兵がいる。ちょっと上から覗いてみるか。くそ、スネークみたいなことにはならないようにしていきたいですが、こっからとりあえずマップを一望しようか。お、バナナ。バナナの貯蔵庫か、ここは。何？ドンキーコングでも
やってたのかこいつら。ちょっと待って、あのドンキーコングの序盤に1で一番最初洞窟の中入って大量に出てくるバナナを思い出しました。よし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 、これだけバナナがあれば、うん、チョコバナナが作れる。あとで料理しましょう、チョコバナナね。さてと、ここから飛び降りたら絶対バレますよね。警備兵がどこにいるかなんだよな。警備兵がいなければさすがに飛び降りるのはまずいか。下から確実に行きましょう。ここで必要になってくるのは武力なんかではありません、バナナです。ここで重要になってくるのは武力ではない、バナナだ。警備兵がどこに行ったか。いたいたいた。いつでも使えるよ。ありがとう、ミファ。警備兵がここいて、左にもいるのか。で、あそこにもいると。はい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 。山のようにいるぞ。みんなこれ。警備兵山のようにいるぞ。どうする?後ろから棒で殴りつけてやったらいいんじゃないか、これ。後ろから棒で殴りつけてやったらいいんじゃないのか。本当に。バレないバレない。まずいまずいまずい。バレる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 。あぶねえ。危なかった。待って、やつが来てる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 。あ、まずいまずい。これはゲームオーバーか。ゲームオーバーではないのか。じゃあ一旦逃げよう。なめるな。ちょっと見つかったのが運の尽きでしたね。はい、再びここに戻ってきました。あの後なんですけども、笛を吹かれた後、あまりにも無残な死を遂げることとなりました。行きます、今ですね。とりあえずここだ。とりあえずここに来て。出た。右は大丈夫?右は安全?ここは見れないでしょ。ここは?問題ないですね。あの奥のやつをどかせていきたいと思います。バナナだな、バナナを放り投げよう。持つことができない、バナナを放り投げよう。速攻投げます、出て速攻投げます。ほい、いったか。いけるいけるいける。アイト、ありがとうございます。お、これはまさか、もう OK か。 OK ですね。とりあえず宝箱を入手するとなんか危ない気がするから、とりあえずこっちからだな。あ、またあった。待て、これ結構2つぐらい持って帰っておこうか。これこれ壊れかけてんのか。これ壊れかけてるからいらないですね。兵士の弓。で、これ入手して、兜回収することができました。いや、結構難しかったです、今の。これ絶対兜でしょ。うーわ、バナナ?え、なんで?ちょっと待って。なんでバナナ?え?ってことは兜どこにあんの?兜は?まさかでしょ、これ。マジか。え?ってことは、兜どっか別のところにあるってことか。なんで宝箱の中にわざわざバナナ入れとくんだよ。こっちじゃないってことか、つまり。
どこかに宝箱があるはずです。このダンジョンのうちのどこかにね、それを見つけます。とりあえずあいつ後ろから近づいて沈めましょう。バレないように。 OK です。でだ、そこにもいるのか。この上か、もしかしたら。だとしたらはしごがあったはずなんで、はしごを登っていきましょう。絶対見つかるわけにはいかんぞ。もうはしごがどこにあるかなんだよな。まずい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 。大丈夫か。はしごありました。やばい、やばいやばいやばい、くっそ。はい、再び戻ってきました。次は簡単ですよ。もう簡単です。ここ登るだけでいいんで、見つかっても構いませんよ。そのまま突っ切るだけなんでね。要はあっこ閉める意味が全くないんですよ。要は逃げながら宝箱を回収すればいいだけです。ただこいつらの攻撃は多少厄介ではありますがね。ちょっと宝箱あるわ。一応入手しておきましょう。まあ多分一番奥の宝箱が本命でしょうが。ちょっと待って待って、やばいやばい。ちょっと待って待って、ここまで来て死ぬわけにいかんぞ。串焼き食って、これだ。待て待て、これこれが本物来たでしょ。銀ルピー。じゃあ兜はどこだ。待て、兜じゃあどこに置いてるこいつら。絶対どっかある、絶対どっかあるぞ。はい、殺されました。兜がどこにもないです。もう一度考えられるのが、あそこですね。一番奥、あの扉の奥に、実はまだ隠し部屋みたいなものがあって、例えば松明でなんか燃やしたりとかっていうのができるものがあって、とかじゃないかなと思うんで、もう一度あの部屋、奥の部屋行ってみたいと思います。ということで、カットします。はい、今一度この部屋に戻ってきました。ここに絶対じゃあ何かある。これバナナっていうのがもうこれ完全に罠なんだよな。一応奥の弓矢も取っておきますが、絶対に爆弾でぶち壊すとか、なんかそういう系であるはずです。待て、どれがいらない?これいらないな。これとりあえず捨てて、これ入手して、例えば、こことかね。違うか。こことかも関係ないよな。違うな。わからんぞ。全くわからんぞ。これも違うし。壺か。壺の中か。お、なんか入ってる。なんか入ってるよ。やかよ。まあでも5本大きかったですよ、いや。おお!待て、これか。え?おお、こういうことか。ちょっと待って。動かん、動かん。え、どういうこと?どういうこと?ん?あ、こういうことですか。ちょっと眩しいな。左右に移動だから。ん?奥に移動?あ、これでいいのか。でいいんじゃないですか。 OK でございます。やったぞ。ここに、待ちわびたものがあるはずです。兜ですね。
おい。はい、おいということなんですけれども、一旦この辺でこのパート切ります。また次回、この後どうなるのか、見に来てもらえたらなと思います。お疲れ様でした。